めっちゃあっさり好き。すする TV。 ずるずる。どうも、すするです。毎日ラーメン健康生活ということで相変わらずやってるんですけれども、本日ですね、ボートレース平和島にて、全国ラーメンフェスタっていう、ボートレース場の中でちょっとプチラーメンフェスみたいなのやってまして、その宣伝とかも兼ねて、ボートレース平和島行ってきました。私すする、もちろん負けました。いやちょっと本当にね、ボートレースやめた方がいいなって思ってます。ちょっと怖くなってきた。今まで負けた金額とか、なんか使った時間とかのことを考えたら、もう本当にきついなって思うんですけど、そんなこの気持ちを癒してくれるラーメンはこちらです。ドン。京急線大鳥居駅から徒歩3分くらいのところにあります上々屋さんにお邪魔したわ。こちら上々屋さんは、家系ラーメンで言ったらもう知らない人はいないであろう、六角屋さん出身で2013年にオープンした家系ラーメンのお店です。もちろん存在は知ってたんですけど、今までちょっとねなかなか行くことができなくて、まあでも今回ね、平和島から大鳥駅で結構近いんで、せっかくならね上々屋さんちょっとチャレンジしてみようということで、六角屋ゆずりの家系ラーメン、果たしてどんな一杯なのか、早速すすりに行っちゃいましょう。レッツゴー。さあそれでは、大鳥駅からね、上々屋さん向かっていくんですけど、いやまあすすり TV の視聴者の方でもね、まあボートレースやるとかパチンコやるとか、ギャンブルやる方もいらっしゃると思いますが、本当に皆さん気をつけましょうね。遊びですからね。遊びにならない金額はかけないようにしましょうということで、皆さんからいただいたコメントを読んでね、ちょっと励ましていただこうと思います。最近ラーメン選ぶときはどれほど飯に合いそうかを主軸にしてる。俺確かにわかるわ。もう特にそれこそ家系ラーメンなんてもうその権限だよね。もちろんラーメンも食べに行ってますけど、やっぱ白米とラーメンを一緒に食べれるこの幸せな感じ、まあ、特にね僕の場合はもうほんと毎日ラーメンをすすってるんで、やっぱご飯食べたいなってなるんですよ。もちろん美味しそうな丼物とかあったら結構注文しちゃうし、いや家系ラーメンの時はやっぱ海苔をねこうスープに浸して、それをご飯に巻いて食べるのがね、何より嬉しいですね。そしてすするさん、今日からごっそれ禁止です。なんで？ごちそうさまって言えたこと、ごちそうさまでした。いやもちろんね、普段の食生活とか、あとラーメン屋さんでもね、ラーメン屋さんに対してごっそれなんて言わないですよ。ごちそうさました、ありがとうございましたってちゃんと言いますからね。さすがにね、普段からごっそれって言ったらめっちゃ失礼なやつみたいになっちゃいますからね。動画の時だけですから。だから動画のナレーションを入れる時だけかもしれない、下手したら。ごっそれっていうのはね、なんかすごく便利な言葉なんですよ、僕にとって。なんかごっそれって言えば、とりあえずこう、なんていうか場がまとまるというか、まあ、そういった意味で使うごっそれもありますよね。はい。そしてね、すするさんへお願いがあります。何でしょう。まず競走馬としてデビューして G1 を勝ってください。いやまずのハードル高すぎんのよ。そして馬娘のキャラになってファインモーションとのコラボ動画が見たいです。楽しみにしてますということで。なるほどね、馬娘のキャラクターになるね。そっか、競走馬にならないといけないですからね、まず。でその競走馬をこう馬娘のキャラみたいにこう擬人化して、それで初めてコラボが成り立つのか。いやめちゃくちゃハードル高いな。ラーメンフィールの開店当初かってぐらいハードル高いですね、本当ね。まあでもこの馬娘のねチャンネルの方でもファインモーションというこの馬のキャラクターがね、ファインヤっていうなんかラーメン屋さんをオープンするみたいな企画があって、まあ、ちょっとすする TV のパロディが入ってね、いや嬉しかったですね。やっぱ、まあ、こういったパロディ系はねもうどんどんやっていただきたい。本当にもう世間に忘れられるのがもう怖いんで、本当にもうみんなからね忘れられることのないようにしっかりと毎日ラーメンをすすっていきたいと思います。というわけで上々屋さん着きました。まあ、初めての訪問なんですけど、このね赤の看板に黒字で書かれてるこの文字とかめちゃくちゃちょっといい感じ出してますね。早速すすりに行っちゃいましょう。レッツゴー。さあ上々屋さん、ハイテクショーケースです。今回はラーメンに味付け卵、さらにスモークチャーシュー4枚と半ライスをタッチしました。食券提出時にお好みを聞かれるので、全て普通でお願いしてから着席。スモークチャーシューでかくね。ちなみにチャーシュー麺を注文すると、任意で2枚をスモークチャーシューに変更することもできたらしく、そっちもありだったなと思いながらいろいろ撮影。店内めちゃくちゃ広いですね。麺はもちろん平ざる麺あげです。もう通し営業っていうのがありがたいわ、本当に。はい、いただきます。ありがとうございます。いただきます。こちらが上々屋さんのラーメンに味付き卵、スモークチャーシュートッピングとハーナイスです。大きな海苔に覆われていて全貌は見えませんが、スープはライトそうな色をしたクラシカルな家系ビジュアル。スモークチャーシューは別皿に盛られていて、大判の肉がドドンと鎮座しており、これは誠にライスがはかどりそうだぞってことで、いただきます。まずはスープからいきましょう。そう、まずはスープから。うまい。実は前評判で薄味だと聞いていて不安になっていましたが、そんなものはボラーレフィア。キリリと豚骨ベースな動物系の出汁感がしっかりと感じられる優しさのあるうまさで、本木屋を初めて食べた時に近い懐かしさを味わえるスープ。めっちゃあっさり好き。すっきり系の家系ラーメンは豚骨に加えて鶏ガラの味も際立っているのが特徴です。さてお次は麺とご対面。1、2の3で、はい、スズル。
このもちもち感は境製麺だよ。という通り、麺は家系御用達の境製麺で、もしかしたらこれは気のせいかもしれませんが、一般的な境製麺よりも麺が長めな気がします。ですがそのストロークの長さがよく、すすりごたえがあって、まるでハンティングをするかのようにどんどん食べ進めていくことができる。茹で加減も程よい持ち感を残しつつ、表面は滑らかで、ネットでの評判を鵜呑みにしすぎず、お店に来てみることの大事さを改めて知りました。レギュラーのラーメンでもチャーシュー2枚入ってますね。スモークチャーシュー4枚はやりすぎたかもしれない。というわけで、お次はノーマルのチャーシューを食らってみましょう。繊維質なホロホロ感があり、完成度の高いジューシーなうまさがほとばし、タレも染みていて米がめちゃめちゃ進む。こちらがスモークチャーシューですね。めちゃくちゃでかいの、ね、そしてこんなにスモークの香り漂ってますね。スモークチャーシューにもしっかりとタレ味が染みており、後からスモーキーな香りも鼻から抜けて、こちらもうまい。4枚追加は多くないか、それにミスタに怒られないかと思いましたが、ペロッといけちゃいそうです。スープ飲めるな。てな感じで、今流行りの醤油先行や豚骨ドッカンとしたタイプではないものの、グイグイ飲めるスープを筆頭に、ほうれん草や麺を食らうペースも徐々に上がっていく。家系来たらこれやんないと、本当に儀式みたいなもんだから。これ皆さんも家系ラーメンのお店に来たら必ずやってください。盛り上がるな。だし感豊かなスープを海苔にとっぷり吸わせれば、そこには美味しさの楽園が広がっています。家系ラーメンで一世を風靡した六角屋の羽田店から独立した店主さんが繰り出す優しさを持った美味しい一杯。六角屋は家系御三家として知られていますが、現在は本店が閉店しており、支店のみが営業を続けています。まさにジョースター家の家系図のように、様々な派生を続ける家系ラーメン。修行先を調べてみたりすると、新しい発見があったりして、食べる時の印象も変わってくるかもしれませんね。そんなこんなで、スモークチャーシューにもたっぷりかぶりつきつつ、いよいよクライマックスに近づいてきた。だし感で食わせてくれるので、重さもなく、順風満帆なすすりを送ることができ、ライスも半ライスではなく普通のサイズにしても良さそう。ギャンブルで負けたこともすっかり忘れて、どんどん美味しさで満たされていき、ラストはいよいよ味様。もう終わりなのかと名残惜しむ間もなく、ライスをさらっと食べ終えて、本日も完食です。大変美味しくすすれました。出汁のうまさを全身で感じられる一杯でした。一気に食ったな。うまかった。それではコースロイ。あ、すいません、どうもありがとうございます。卵ライスセットの計画があって。あ、そうなんですね。ついて。あ、どうもありがとうございます。すいません、はいはい、ごちそうさまでした。美味しかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。ごちそうさまです。ごちそうさまです。はい、ごちそうさまでした。いやー、上々屋さん行ってきたんですけれども、いや、うまかったですね。もう気分上々って感じですね。はい、うん、うまかった。てか、すごい好きな家系ラーメンの味だな。やっぱ家系ラーメンの中にもね、本当にいろんな種類のラーメンがあるんだなってことを、また本日一つ学ばせていただいたというか、まあ、最近流行ってる家系ラーメンの方って、やっぱりあの武蔵屋とかね、武道家系のあの豚骨がドーンとこう前に出た感じの土濃厚っていう感じの家系ラーメンもあれば、醤油先行型の、まあ、直系っぽいのもあれば、さらにそこから派生して、もう王道屋さんみたいにもう醤油バッキンバッキンに効かして、ガラもめちゃくちゃ使ってみたいな、とにかく味のパンチを強くするみたいな、いろんな家系ラーメンがやっぱあるんですけど、まあ、今回の上々屋さんの一杯はね、結構昔懐かしいスタイルのあっさりすっきりクリアな豚鶏のスープ、そこにキレのある醤油を効かせてあって、味自体はね、そこまで濃いっていう感じじゃないんですけど、どっちかというとこう出汁で食わせるような感じですね。出汁で食わせる感じの家系ラーメンもね、僕結構好きなんですよね。うん、まあ、ご飯との相性を考えると、醤油がこうバキッと効いた方が多分まあ進むのかなとは思うんですけど、まあ、この出汁で食わせるタイプの家系ラーメンはね、こうなんかラーメンとして美味しいというか、ライスとセットじゃなくてもそのラーメンそのものが美味しく楽しめるっていうのが僕すごい好きですね。あの上々屋さんね、ほんと今回初めて行くことができたんですけど、行ってよかったですね、今回もね。うん、まあ、正直に行く前に若干不安がありまして、あの味が薄い、そして出汁感がない、なんか豚骨感が全然ないみたいなあのコメントをちょっとあの見つけてしまいまして、いや実際大丈夫かなと思ったんですけど、僕が今回食べた限りでは美味しかったです。うん、まあ、ラーメンってやっぱ水物なんで、作る方によって味が変わったりとか、もちろん時間帯によってもね、時間帯によってもスープの味が変わったりするんですよね。特に家系ラーメンとか、まあ、二郎系とかもそうですけど、営業中もずっとこうスープをね炊きながらやってるんで、どうしてもこう時間帯によってちょっとスープが薄まっちゃったりとか、そういうのあるんですよね。まあ、なのでそのコメントをしてた人はたまたま外れの時間に当たってしまったとか、そういうこともあるかもしれないですが、僕が今回食べた限りは美味しかったので、ではもう今日の負けがね、全てスッとこう心から消えていくような、いや美しい家系ラーメンでしたね。ごちそうさまでした。それではするの公式キャッチフレーズ、上々屋さん
家系界のミラクルナンバーや気分上々ですね。